少量チャンネルなんでなんで俺だけ今日はもうキッチンから始まりました。始まりました今日はですね、料理の会をねしようと思うんですけども、ね、コメントでいくつかこれやってほしい、うん、これやってほしいっていうのがあって、うんうん、これ知ってますか？何か有名、もうみんなもう食べたことある人多いよねきっと。うん、で、あ、でもさ、うん、地方とかでさ、うん、売ってるところあるのかな？ないかもしれない。やっぱりなんか新大久保とかがなんか韓国、うん、コリアンタウンが有名じゃん。ね、もしかしたら食べたことない人もいるかもしれない、うん、でもそれを作れるみたいなね、そう、家で作っていこうと簡単に思います。イエーイ。でまず材料から、材料からででん、使うのはまず生地になるものが、はい、これホットケーキミックスでーす。はーい、 200g、うん、とモッツァレラチーズ、チーズ、いろんな動画でね、やっぱり揚げてる方いるんだけど、うんうん、人によってはね、うん、避けるチーズを使ってる方もいましたね。うん、あとは、なんか、ソーセージを入れたりとか、うんうんうん、ね、うん、いろんな作り方あるみたいなので、それは、なんか、ね、何でもあるチーズ。今回、うちらはこの、これを使う。ナチュモッツァレラチーズが売ってたので、はい、これを買いました。で、その、衣につける、これ、バター粉、はい、まあ、知ってる人はご存知だと思うんですけど、揚げ物をするときにすごく便利なんですよね。そうそう、これは作り方は下の概要欄に貼ってるので、うん、それちょっと見てください。ほんと卵とね、小麦粉と混ぜとくだけで揚げ物がすごく楽になります。で最後にパン粉です。あとごめんなさい、あとあれもあるわ。何何、あ、そう、あ、チーズ、スライスチーズも、そのチーズの上に巻いて、うん、伸びるように使います。そう、今回ね、このチーズハットグを作るっていう、うん、ね、うん、あれでちょっといろいろ見たんですけど、うん、あ、こういうやり方あるんだと思って面白そうだったんで、ちょっとやってみたいと思います。はい、はい、それでは作っていこうと思います。イエーイ。まず生地を作りまーす。じゃあこれ切る？うん。じゃあしょうちゃんにモッツァレラチーズを切ってもらって、はい、切ります。これね、こっち向きにしてね。はい。で、小麦粉じゃない、間違った。ホットケーキミックス 200g にお水を混ぜながらこねていきます。お水は、まあ、通常のホットケーキを作る量よりかだいぶ少ないですね。80cc。で、これを、4等分。うん、4等分。ここ、切りたいと思います、ね。で、これなんか、やっぱ見てたらね、ダマになりやすいから、お水ちょっとずつ混ぜた方がいいよって。書いてありました。書いてありました。言ってました。混ぜ混ぜ。あ、いいね。モッツァレラチーズ。チーズは4等分にしてます。4等分。美味しそう、モッツァレラ。でもこれちょっと 80cc じゃちょっと少ない気もしてきた。なんか、様子見て、お水足しちゃってもいいと思います。手でやった方が早いんです。うん、うん、はい、生地が完成しました。はい、なんかこれくらいのね、なんかホットケーキを作るよりかは結構しっかりめで作った方が、うん、つけやすいよね。うん、そうだね。はい、できました。うん、で次に割り箸にモッツァレラチーズを刺していきまーす。真ん中に刺すんだよ。
ポイントとしてここが出てるか出てないかぐらいがいいらしいですね。うんうんうん、こういう感じでです。でん、今回うちらは中身はモッツァレラチーズだけにしたいと思います。で、ここに、チーズを巻こうと思います。しかもこういう感じですね。巻いちゃいました。巻き巻き割れてきちゃった。そしたら次にこのチーズにさっき作ったこの生地を巻きます、うんはい、なんか巻くときにやっぱくっつきやすいので手に油をつけるとやりやすいみたいなので、うんうんうん、ちょっとだけ、はい、で、ぬりぬり油、はい、はい、にぎにぎして、あ、いい感じじゃない、ほら、うん、熟練の技が必要なわけでもなさそうチーズホットク屋さん出すじゃあ、ねえ、そこそこ入りそう。それこそさ、東京はさ、うん、もう結構やってるお店多いから、そうだね、うん、ほら、いい感じでできて、できたよ、ほら、見て見て、イエーイ、あ、いい感じできました。はい、そしたら次にこれに、うん、さっき紹介したバッタコ、はい、つけまーす、大丈夫、うん、結構大きい、これを、はい、バタコにつけて、結構つけた方がいいなって、うんうん、普通にね、揚げ物をするみたいに小麦粉つけて、生卵につけて、まあ、パン粉にね、つけてもいいかもしれない。もうほんとこれめっちゃ楽ですよ、口、うん、で、パン粉、パン粉につけます。わ、いい感じ、パラパラ、足りないよね。さ、で、つけました、つけ終わりました。はい、で、ちょっと今油を温めてるので、油、なんか多分あれじゃない、そのいつ入れるタイミングが分かんないとか思う人もいたりするじゃない、うん、分かんない、パン粉、あ、言うよね、入れます。で、あ、もういい感じ、このじわじわって上に来た時にもう入れても平気ですよっていう合図なので、パン粉 で、パン粉で見極めるんだね。じゃあ入れましょうか、ね、やっぱり中にね、しっかり火を通したいので、うん、じっくり揚げていくのがいいみたいです。はい、入れまーす、お願いします、投入、おー、すごいいい感じ、うん、一気にいっちゃう、一気にいっちゃおう、やっぱほら出来たてがさ、これでやったらいい、うん、で、たまにひっくり返しながら、はい、揚げ上がりました。それでは取り出したいと思います。これさ、一回なんか油切った方がよくない？そうだね、これペーパー、え、なんでなんで、あ、すごい、ウィー、どうしよう、うん、そうだね、とりあえず出しちゃう、結構増えすぎたから大丈夫かな。まあそれこそ、そこ下にしようか。うん。いい。できた。でもすぐ真ん中入れちゃう。油。うん。
あ、これ使って、これ使って。すごいでかい。そっち向けて大丈夫？うん。そっち。はい。完成しました。チーズハットク。これにね、あのお好みで砂糖、あの砂糖とかね、あとケチャップ、ケチャップとマスタードをつけるんですけど、僕らは砂糖はいらないので、うん、砂糖はなし派なので、ケチャップとマスタードつけようと思います。はーい。じゃあつけていきます。移動しまーす。はい。さあ完成しましたー。すごいね、うん、大きい、大きく思ったより大きくできた、ね、できました。じゃあケチャップと、はい、マスタードもあるので、はい、つけていきましょう。はい、もしかしたらこれ、あ、大丈夫か、やってます。できました、できました。美味しそう、見て見て。わあ、すごいね、ね、すごいね。じゃあとりあえず乾杯しましょうか、うん、乾杯。乾杯。やっぱレモンサワーが美味しいです。僕は金麦です。レモンサワー、どんな時でもレモンサワー、うん、食べてみよう。あのCM、 え、CM、 あ、美味しい。はい、じゃあ、ね、伸びるかどうか、伸びるかな、どうかな、ちょっと心配。油の量がもしかしたら少なかったかな。重いんじゃない？重いかも。あ、ちょっとすごい、ね、行ってみて、行ってみて、行きます。はい、あー、すごーい。結構、え、俺も行っていい？うん。あ、でかくて、うーん、すごくない？うん、おいしい、とろっとろ。あ、すごくない？うん、めちゃくちゃおいしいです。うん、食べましょう、どんどん。やっぱり甘いのが好きな人は、うん、砂糖まぶした方がいいかもね。うん、めっちゃおいしい。うん、しかもかなりのボリューム。でも作った方がいいかもしれないかも。うーん、すごい伸びる。うん、めっちゃ美味しいね。うん、中もちゃんとね、うん、ちゃんとホットケーキの部分にもしっかり火が通って、うん、いや、美味しいね。うん、うん、こんなに伸びるとは思わなかった。うん、ね、うん、もう、しょうちゃんもあれだもんね、なんか刺して食べてるもんね。おいしい。うん、というわけで、うん、今回は、うん、あのコメントにもいただいたチーズハットクを、うん、作ってみました。ね、美味しかったね。うまくできたね。うん。また、あの、うん、なんか、これ作ってみてみたいなものがあれば、うん、ぜひ。ぜひぜひ、あの、コメントにお願いします。このチーズハットクの作り方は、うん、あの、概要欄にも載せておきたいと思いますので、はい、あの、参考にしてね、うん、あの、作ってほしいよね。うん。めっちゃ美味しいです。うん。今回はここまで。うん。そうだね。しようと思います。はい。なので、はい、あの、気に入っていただけたら、高評価ボタンと、チャンネル登録をお願いします。よろしくお願いします。ではまた。また。美味しい。